皆さんこんにちは、ダイスです。今回はポケモンソードシールドやっていきましょう。の以前からコメントでこう回るのどうやってやってるのってお伺いすることが多いんですけど、左側のスティック回してます。ちなみにですね、こっちの周りは苦手です。なんで反時計回りの方が私は得意ということで、今日はですね、やることなんですけど、今出てるあのレアスアナ行ってみて、でその後なんですが、シールド限定のサニーゴーンと巨大マックスのゲンガーが出るであろう巣穴に塊を投げ入れたいと思います。ちょっと離れてきちゃったんですが、今ですねワットがね結構溜まってるので塊買います。でも14万、ちょっと頑張ったでしょ頑張ったと思うんですよ。とりあえず30個買いますが、途中で挫折しそうな気がする。うん、怖いな。いずれにせよいつかは出てくれるでしょうと思っていますが、なかなかね、あの出る巣穴が決まっているので、あ、当たっちゃった。出ること少ないんだよね、その巣穴自体が。私の端末だと少ないので、とりあえず今回はですね、今見えているレアなポケモンの巣穴を調整して消してからやっていきたいなと思います。いや、キャンペーンになってほしいよね。で今ね、撮影をしているのがまだですね1月なんですよね。これ多分動画が出るのが2月頭だと思うんですけど、なんかね忙しいのでちょっと取りだめをさせていただいてる次第でございます。ごめんね、ずれてて。あ、マンダイントゲチックじゃないよねこれで。これ行きましょう、星号だし。とりあえずソード側のコードさんの端末の方も連れて行きたいなと思います。行ってみよう。あ、みんな来てくれてる、ありがとうございます。水飛行タイプだったんでミュウで10万ボルトあるんでそれ使おうと思います。でコード側の端末だと多分無限大な100レベなんで、そっち使った方がいいかなっていうのでこれにしました。シルバディがいる。今ね、あの仲良し度上げてるんですよね。いや、早くしたい。シルバディ、グラジオさんのイメージがそのままあるから、使うときはノーマルのまんまにしようかななんて思ってるんだけど、楽しみですね。お、あれだ、エキスパンションパスの上下にしてる人がいる。私あれなんですよね、カード買ってきて入れてはいるんですけど、まだやってなかった。マンタインでした。とりあえずこれを消しましょう。頑張ろう。使ってる方初めて見ましたけど、やっぱかっこいいよねシルバディ。では、え、投げましょう。ハイパーボール買ってきたので今いっぱいあります。入るかな。図鑑にはねもういるんだよね確かね。ただダイマックスで欲しいよね、個体値もあるから。入って、どっちも欲しいな。みんな取れれば一番いいんだけど。あソード出ましたシールドはゲット。惜しい。結構回ってたんだけどね、最後の回りがなかったですね。2回目までは回ってくれてたから来るかななんて思ったら来なかった。はい、ということで今日はこれ出てましたので行ってきました。ではゲンガーとかあとサニコーンが出る巣穴に向かおうと思います。ここだね多分、この中だ。確認しよう、間違えるとあれだから。うん、ここだ、この下投げ入れましょう。あ、間違ったよし入れちゃおう。とりあえず1個目入れてみようと思います。すぐ出るとは思わないからチャレンジいっぱい頑張ります。お、普通。はい、クポエラー、悲しいな。クポエラー、じゃあ2回目投げましょう。2個目出ると嬉しいよね。さて2個目です。投げる。あっ、
いぞ。え、これ来るかもしれない、来るかもしれない、ちょっと怖い怖い怖い。違うじゃん、違う、あれサニー、あれこれじゃない、え、これ、これじゃない。よろしくお願いします。やっぱりニコじゃないけどサニーゴ、あの初めてだ、レイド出てきたの嬉しい。でも今日サニーゴンか巨大マックスゲンガーが良かったんだけどなでもこれでもいいですよね、今まで出てなかったし嬉しい。まあ、レア枠のポケモンの巣ではあったんですけど、星さんなんでそんなにね強くなくいけると思います。とりあえず叩きましょう。浮いてんだね、私浮いてないと思ってた。なんで浮いてるんだろう、ゴーストタイプだから。幽霊、おおお、半分までいってる、びっくりした。え、強くないあ、2個なんだ、バリアは2個ですね、それも確認できました。なんで浮いてるんでしょう、そっちが気になってしまう。ちょっとふわふわ浮いてるのが気になるぞ。だいぶだよね。え、砕ける鎧だ、鎧だった砕けた、あら、こっちの特性でしたね。夢特性ってサニーゴ何でしたか、今作ちょっと調べてみよう。サニーゴガラルの夢特性、隠れ特性的には何だったんだろう。もうとりあえず捕まえないって言ったから捕まえるね。これは外したくないな、欲しいな。はい、調べ終わりました。特性砕ける鎧は普通ね、で夢特性が呪われボディ、こっちがね欲しかったんだけど、まあそうそう出ないからしょうがないですよね、それわかります。あ、行くかな今ね、ソードとシールドどっちも、あ、来た来た、嬉しい、ありがとうございました。やったー、まあ星さんだけど普通にフィールドで出てくるのはゲットしてるんで、私は図鑑登録終わってるんですけど、それでも嬉しいよね。できれば、まあ、サニゴーンが良かったけど、とりあえずは嬉しいはい、ソード側は図鑑登録なんで文章を読んでみたいと思います。サンゴポケモンガラルの姿、大昔海だった場所によく転がっている、転がっている、石ころと間違えて蹴るとたたられる、わ怖い蹴っちゃダメなんだ、卵みたいって思ったんだけど、蹴ったら呪われるらしい、気をつけなきゃ。さすが夢特性呪われボディ持ちだね、怖っ。ちょっとねこれは怖かったな。では、え、3個目、普通の、え、多くない、カポエラ率高くない、まあ、とりあえず倒します。はい、多分何回目何回目忘れてきちゃうから、もうここからは読み上げやめよう、とりあえず入れます。おー、格闘こっちで来たか、行きましょう、消します。じゃ次入れます。やっぱ格闘タイプが来るね、今のとこサニーゴだけですもんね、欲しいの来てるの、普通の来ちゃったとりあえず倒します。タルップルだね、逃げたタルップルが逃げた、悲しい。じゃ次サニゴン来ないかな、サニゴン、はい、ちょっと違う格闘なんだけどな、行ってきます。あ、ポケモンガイドじゃない、消します、なんとかしなきゃ、消さないと出ないもんね。はい、ちなみにですね、ソード側の図鑑は空気を切り裂くパンチ、かすっただけで火傷になるほどパンチのスピードは速いのだっていうことになっておりました。結構違うね、3分間で一休みしたくなるのは知らなかったです。では行きましょう、次投げるよ、出ないかな、太いやつ、あ、来た、太いの、
これはあるんじゃない、あるかもしれないですよね。怖いけどって星4でもう一回325行きましょう。よろしくお願いします。4人。でも星4なんですよね。これなんかこのままやったら星5でサニー5来るんじゃないって思ってきちゃった。あのサニー5が出るらしかったんだけどな。私サニー5だ。でも夢特性ももしかしたらあるかもしれないので、呪われボディの子だったらめっちゃ嬉しいですけど、やってみないと分かんないですもんね。よろしくお願いします。お、入った。どっちも入りましたね。最後確認入れます。はい、じゃ次投げましょう。うわー、投げてみないと分かんないけど怖いな。普通か、格闘かな、格闘なのかな、格闘だね。ダメだ、びっくりした。星さん、行ってきます。はい、次頑張るぞ。普通、格闘な匂いしかしない。マジか、本当に格闘しか出ないですね。格闘以外が出た時に動画にしよう。本当にびっくりする。全部消していきます。2連チャンだしな。テンション下がってきた、マジで。この辺で太いやつ、あー来たー、ちょっとテンション上がった。何かなー。あ、で、え、これも出るの、マジで。え、行こう。え、調べた時サニー5、サニー5音だと思ってた。それしかいないと思ってた。違った。来ました、初めまして。本当です。新作なのか元作なのか分かんない。下側見えてるけど分からんね、これ。マーク見えないね。まあいっか、行きましょう。すごい、待って、あのリザード色違いなんですけど、かっこいい。よろしくお願いします。え、黒リザードも私も連れてくるの楽しみなんですが、ポケモン本部になったらね、連れてこようと思ってます。ただね、あの巨大マックスリザードに関してだとまだ出会ってないから会いたいな。あれ、どっちも色違い、これ社長だって、市長だった、あれ何だった、社長、社長、社長、かっこいい。これなんかあの多分大陸の方、中国圏内の方かな、読めない、漢字難しいの読めない。ウオノラゴンだと思っている。違う、色違い、これいろいろ皆さん持ってますよね。ということで、ポトです。とりあえず倒しましょう。よし、これは欲しい、ポトです。これは欲しい、行こう。どっちも欲しいから頑張る。頑張るのは私じゃないんですけど、頑張れ、止まって。どうかな、みんな取れればいいけど分かんないもんね。とりあえず欲しいね。あ、またどっちの端末も今回ってますね。あ、出た、危ない、出なかった出なかった、危ない危ない、怖かった、出るかと思って。今ソードシールド取れました。星5で出てきたポットです。後でいろいろ確認します。砕ける鎧だったのは分かったので、とりあえず特性は砕ける鎧さんでしたね。いやー、太い柱が来てちょっとテンション上がったんだけど、お目当てのところではないんだよね。行きましょう。よし、太いやつじゃないとはいないよね、多分いないね。格闘が出てきちゃうもんね。じゃあ太い柱になるまで頑張ります。いや、マジで出ない、ふう。はい、
ラス1終わり、出ませんでした。出なかった。一応あのサニー号2体とポットです、出ましたね。そんな感じでございました。とりあえず捕まえたポケモンを見ていこうと思います。あ、これだね、多分40レベルじゃない。砕ける鎧、さっきのは普通にゲットした子か。あ、4V もう1体は 4V、 こっちも砕ける鎧でした。で、ポットですが、どっかにいるはず。あ、分かりやすい位置にしとけばよかった。すごいいっぱいいる格闘。これですね。ダメかもはあるけど、一応 4V になってました。はい、ということで、今回はですね、サニーゴーンと、巨大マックスゲンが出るかなと思って、こちらの2個ある巣穴のうちの下の方、入れてみたんですけど、結果出なかったので、また、今後試してみたいと思います。とりあえずワットをまた貯めようと思います。この動画が少しでも良かった方は高評価のボタン、チャンネルのご登録、コメントよろしくお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた。 See you。